私モモ、カムロ町の映画館でバイトしてるんだ。あんたはモモ？いや、ピーチのリーダーでは？モモって。達也だ。今はまあフリーターかな。へへ、私と一緒じゃん。ねえ、せっかくだからちょっと遊びに行かない？おごるしさ。そうだな。そうだな、時間もあるし。てめえか、うちのモモに手を出したバカってのは。はあ、なんだお前は。射程から聞いたぞ。モモナンパだとはずりのんね。生きてカムロ町から出られると思うなよ。全部の骨を折り腐ってやれ。いや違いますよ、俺じゃないですよ。柔術レベル6、こいつ強いぞ。白ポムチャンネルの白羊です。黒ひょうつ実況プレイ続きを始めていきましょう。ということで、前回はたもつくんの言っていたルリっていう女性がキャバ嬢だったということが発覚したっていうところまでですかね。あとは誠の知り合いの女性がまあなんていうか揉めてたわけじゃないんだけど、なんかまあ誰かに会いに行こうとしてて、誠は知らねえよっつってどっか行っちゃったって話ですね。でまあそれは一旦置いといて、サブストーリーの方をちょっと進めて、まずはね行こうと思います。では早速始めていきましょう。ここですかね、あの人か。あ、右京さん、右京さんですよね。ん、お前誰だよ。やだな、忘れたんすか。同じ高校の後輩だった樋口ですよ。覚えてねえな。先輩ひどいな。でも仕方ないかな、あの頃の僕無口で陰気なオタクでしたから。でも今はほらこんな風に明るい男に生まれ変わりました。先輩、もし時間あるなら飯でも食いに行きませんか。もちろん僕のおごりですよ。え、なんだこいつ。積もる話とそれから僕が生まれ変わったサクセスストーリー聞いてくださいよ。何言ってんだこいつ、マジで頭おかしいだろ。どうするか。え、聞いてあげんの。まあいいか、ちょうど払ってたしいいぜ。やった、じゃあ行きましょう。僕についてきてください。今日は先輩の好きなものをガンガン頼んじゃってくださいよ。特上フルコース行っときます。ずいぶん景気いいんだな。よくぞ聞いてくれました。実はこれが僕のサクセスの秘密なんです。なんだそれ、薄汚れた石じゃねえか。今はこれを売る仕事してるんですよ。僕カムロ町担当の代理店なんですよ。勧誘して仲間を増やすたびにボーナスザクザクで笑いが止まらなくて。こんなに明るくなっちゃいました。それやべえ商売じゃねえか。ねえ先輩も僕の支店になりませんか。よかったらすぐ幹部に紹介しますよ。どうです先輩、そんなに儲かんのかよ。そんなに儲かんのかよそれ。先輩みたいに顔が広ければもうあっという間ですよ。ちょうど今児童公園でセミナーやってるんです。そこで詳しい話聞けるはずですよ。行きましょう先輩。いやもう騙されてんじゃん。おや、樋口くんじゃないか。後ろの方はもしかして。どうもっす、新しい代理店候補を連れてきました。うさんくさい男だな。おお、そうですか。あなたもこの石で幸せをつかめますよ。相手は誰だって構いません。一人入会させるために紹介料が倍増する夢のシステム。つきましては代理店登録料10万円お支払いいただけますかな。最悪じゃんこれ、クソ詐欺じゃねえか。払わねえよ、くだらねえ。俺は帰るぜ。おっと、早速契約解除ですか。その場合違約金は100万円になります。むちゃくちゃでしょこれ。払わねえなら臓器を1つや2つ売って金にしてもらおうか。おお、よいしょ。なんだそれ。意外とあっさりだったな。さすが先輩、すいませんでした。ここはこれで勘弁してもらえませんか。お守り、おいてめえ舐めてんじゃねえぞ。たしの悪いネズミ子じゃねえか。何が悪いんですか、みんなが儲かるってんだから構わないじゃないですか。おい見つけたぞ、あいつだ、樋口だ。あ、絶対儲かるなんて言って嘘じゃない。私の部屋石いっぱいで寝る場所もないのよ。無理に勧誘して友達みんなに絶交されちゃったよ。どうしてくれるんだ。なんでそんなこんなくだらねえもんに騙されるんだよ。ま、待って、話せばわかる。わかるから。バカなやつだ。なんであんなのに騙されるんだよ。まあ、あっさり終わったな。じゃあこの辺やっちゃいますか。なんか前回のサブストーリーがめちゃくちゃ長かったから、めっちゃあっさり終わったように感じるな。ここか？ん？メール？
時か、時間空いてますか。右京さん、会ってほしい男がいます。時間ができたら天下一通りのセレナって店の裏の空き地に来てくれませんか。おお、はいはい。時からメールか。天下一通りのセレナって店の裏の空き地、この前赤木たちが集会してたところか。会ってほしい男か。後でセレナの裏の空き地に行くか。これがサブイベントかな、みたいですね。行ってみましょうか。誰だろう、会ってほしい男って。いた。時、なんだい、誰だい、会ってほしい男は。右京さん、すみません、呼び出してしまって。で、俺に会わせたい男って誰なんだ。ナインスってチームのリーダーをやってる緑川って男です。緑川、ナインスの緑川。はい、ウォードックとの戦争を負けるわけにはいきませんから、なんとか戦力を集めようと思いまして。それはいいけどよ、どうして俺が緑川に会わないといけないんだ。緑川からの要望なんですよ。1年前のカムロ統一戦争の勝者右京さんがディアブロについているなら会わせろって。右京さんがディアブロにつくならナインスもディアブロに協力するって。たく、めんどくせえな。赤木に頼まれてるし。分かった、付き合ってやるよ。じゃあ中道通り裏で約束してますんで、後で来てもらえますか。俺は先に行ってますんで。中道通り裏だな、分かった、後で行く。ナインスと緑川か。とりあえず中道通り裏に行くか。この辺りですかね。緑川ってやつか。どんなやつなんだろうな。確かなんかギャル王みたいなチームだよな、ナインスって。達也さん待ってましたよ、こっちです。めちゃくちゃギャル王がいるな。あー、待たせちまったな。で、こいつが緑川か。なに、これがあの右京達也。うーん、普通じゃん。どこいつてめえ、なんてのこいつ、この野郎。あ、なんだとこれ。やめてください、緑川も失礼なこと言うんじゃねえよ。俺がこいつらナインスを束ねてる緑川美也子ってんだ。美也子、女みてえな名前だな。やめなさいよ、絶対怒るだろこれ。今なんつった、俺の名前バカにしたんじゃねえだろうな。いいからやめろって。今はディアブロとナインスの同盟の話が先だろうが。ああ、あの話ね、ごめん、嘘なんだわ。なんだと、まさか。てめえ緑川、何の丸だこれは。悪いな、ナインスはウォードックと同盟を組むことになったんだ。うーわ、はめられたってことか。お前はウォードック5番隊隊長の山吹キッサンに代わって右京の首をもらいに来てやったんだよ。ははは、戦争だってのにのこのこ出てくるとはな。お前らバカじゃねえの。緑川、てめえ俺たち売りやがったな。汚ねえ野郎だなこいつ。当たり前じゃん、ウォードックとディアブロどっちが勝つと思ってんだよ。俺は勝ち馬にしか乗らねえのさ。お前らの首を差し出したらウォードックの幹部にしてくれるってんでね。卑怯だ。なんとでもいいな、お前ら全力でかかれ。右京と時は絶対に生かして返すな。とんでもねえクズだな、ムカつくぜマジで。いや、もうスタイル変えたろうかな。まあいいか、プロレスで。許せねえな。舐めてんのか。でもなんかそんなに強くないのかもしんないね、ナインスは。よいしょ、おらボケ、いってこの野郎。うわ、やばい。うーわ、これは頭に効くやつ。くっそー、ちょ、全然何もできん。ナイス、くっそ、この野郎。くっそー、おい、ちょっと痛いんですけど。うえ、ナイス、オラボゲー。しゃあ、え、ちょっとトキくん、ちょ、お前、くっそー、頭ばっか攻撃しきやがる、マジで。くっそー、うぜえな。うっしゃボゲー、うえ、うっしゃボゲー、この野郎。うえ、終わり、ナイス、ナイス、もう終わりか。めちゃめちゃ今作頭のダメージ入るんだよな。しゃあ、こいつてめえ、この野郎死ねボケ。おいおい、もう終わりか。一人一人は弱いな。よっしゃボケ、おい、よいしょ、終わり、よし、うわ、くそ、の野郎。
ナイス。よっしゃ、うい、ナイス。畜生しんどいな。ナイス、いいぞ、ナイス、うい、よっしゃ。うん、そんな強くなかったな。ナインスの兵隊は全員潰したぞ。ミドリクは次はお前か。チッ、決着は今度つける。覚えてやがれ。逃がすなよ。で、お前はどうする。騎士に泣きつくか。ミドリクはみたいなザコと一緒にすんじゃねえよ。お前らごとき俺一人で十分なんで。右京さん、2対1です。ここであいつを潰してしまいましょう。俺一人でいい。かっこ悪いだろ、弱い者いじめはよ。かっこいいぜ右京くん。弱い者いじめだと。ウォードックなめんじゃねえぞ。いいからかかってこい。じゃあボコボコにしますか。ボクシングが。よっしゃ、上等だ。こっちもボクシングに行こうぜ。ボクシング対決や。しかし5番隊隊長か。何人いるんだ。よいしょ、ういよいしょ、ういおい、どうした、そんなもんか。めちゃめちゃ弱い。クソ雑魚じゃねえか。本当に弱い者いじめだったな、これ。ナインスはウォードックにつくのか。カムロ町の喧嘩が激しくなるな。右京さん、すみませんでした。緑川ごときに騙されてしまいまして。それはいい。だがな、喧嘩は自分の力でやれ。同盟とかそんなのは自分に自信がない奴がやるもんだ。違うか。甘いですよ。1年前のカブロ町ならそれでよかったかもしれませんが。お、メール、すんません、緑川からメールが来ています。なんだと。右京さん、これを見てください。あ、緑川宮子宣戦布告。ナインスとウォードックは本日から同盟関係に入る。ここにナインスとウォードックの連名でカブロ町の全チームへの宣戦を布告する。手始めに1年前のカムロ町統一戦争の勝者右京達也の抹殺を宣言する。ナインスウォードックのメンバーは右京達也を発見次第抹殺しろ。なんだこのメール。俺を抹殺するか。面白くなってきたじゃねえか。余裕だな。達也さん、どうするんですか。ディアブロで警護しますか。いらねえよ、鬱陶しいし。それにな、こんなでかい喧嘩買わないバカはいねえよ。わかりました、気をつけてくださいよ。それじゃ俺は赤木さんに報告してきます。何かあったら連絡してくださいね。騎士の思惑通りカムロ町全体の戦争になってきたか。このままカムロ町のチームが全てウォードックの戦争に巻き込まれるかもな。飽きねえ街だぜ。ったくめちゃくちゃ余裕そうだね達也くん。さすがにお前強すぎるでしょ。強すぎるでしょ、その余裕さは。ここか。行くか。またウォードックかな。まあ何でもいいけど。ちゃちゃっと行ってやっつけちゃいますか。さて次は何のイベントですかね。やめて。だからやめてってば。あんたたちなんかと付き合うわけないでしょ。ギャルっぽい女の子。デブった男。いいじゃん、遊びに行こうぜ。俺いい店知ってるし、顔が利くから安く飲めるよ。鏡を見てから出直しな。あんたみたいな男がナンパなんて100万年早いんだよ。言い過ぎでしょ、それはさすがに。そりゃそうだよね。こんなやつとエッチしたって汗まみれだし。そういう問題か。あんたも一緒よ。似合ってないのよ、その服。その靴も何？親が何も言わないの。ってめえ、自分の顔見てから言えよ。女だからと手を出さないと思うなよ。あ、甘いのよ。え、強い。おぎゃー、めっちゃ強いこの女。なんで俺まで。女に手を挙げるなんて最低でしょ。死んで反省してな。何よ、あんたもこいつらの仲間？文句でもあんの？いや、仲間なんかじゃねえよ。見事なパンチだと思ってな。そう。喧嘩では自信があるんだ。なんかこの子、まさかピーチとかいうチームのヘッドとかじゃないよね、この強さ。いいんじゃねえの？俺も強い女は嫌いじゃねえよ。あたし、モモ。カムロ町の映画館でバイトしてるんだ。あんたはモモ？いや、ピーチのリーダーでは？モモって。達也だ。今はまあ、フリーターかな。へへ、私と一緒じゃん。ねえ、せっかくだからちょっと遊びに行かない？怒るしさ。そうだな。そうだな、時間もあるし。ああ？
てめえか、うちの桃に手を出したバカってのは。はあ、なんだお前は。射程から聞いたぞ。桃をナンパだとはずりのんね。生きてカムロ町から出られると思うなよ。全部の骨を折り腐ってやれ。いや違いますよ、俺じゃないですよ。柔術レベル6、こいつ強いぞ。こいつ柔術解禁してるやつだな。こいつがリーダーか、まさかピーチの。強いな。よいしょ、いいえ。うーわ、早っ。くっそ、やばい。いや強えぞこれ。よっしゃ、うい、あーくそ体力ない、やばい、やられる。こいつ強いな。よっしゃ、いやこいつ普通に強いぞ。うーわくそ、よっしゃ、うー、よっしゃこの野郎。あーくそ体力ねえな。よし、うわっくー、よっしゃー。おーおー、なんかあっさり勝ったな。もっと苦戦するかと思ったけど。やめて、お兄ちゃんやめて、この人は違うんだから。お兄ちゃん、お兄ちゃん、もうどういうことだ。こいつがお前をナンパしてるって聞いて、それでお兄ちゃんは。そいつらもう私が KO したよ。ほらそこに転がってるでしょ。チャラい格好しやがって。お前らか、桃に手を出したって命知らず。すいませんでした。いやこれ絶対ピーチでしょ。でこの男はなんだ、さっきの奴らの仲間じゃないのか。その人は近くにいただけ。まあ私がナンパしたようなもん。なんだそうだったのか、兄ちゃんまた勘違いしまったか。殴ってすまんかったな。俺は桃瀬トーマってんだ。こいつの兄貴みたいなもんだ。兄貴みたいなもん。もういいよ、俺は右京達也ってんだ。あんた強いな、驚いたぜ。そうか、お前もなかなかのもんだがな。お前右京達也ってのか。どっかで聞いた気がすんな、テレビかな。ねえせっかくだしさ、みんなで遊びに行かない。ん、おお、いいな。どうだ達也、俺が怒るから一緒に行かないか。もうバッティングセンターに行きたい。思いっきり体を動かしたいし。ああいいぜ、だったら吉田バッティングセンターでいいよな。うおっと、金下ろしてこないと。もも達也先に行っててくれ。はーい、いっぱい下ろしてきてね。お兄ちゃん強かったでしょう、痛くなかった。まあな、いいパンチしてたぜ。まだ奥歯がグラグラしやがる。でしょ、お兄ちゃん高校柔道の全国大会で優勝したことがあるんだよ。うわ、だから強かったのか。柔術レベル6だったもんね。へえ、優勝ね、すげえじゃんか。うん、すごいの。お家にトロフィーとかたくさんあるんだよ。もうお兄ちゃん大好きなんだ。自慢の兄貴なのだろうな、見てたらよくわかるよ。それじゃあお兄ちゃんが待ってるし、バッティングセンターに行くぞ。おお遅かったな。それじゃあ一発かましに行くか。ねえ達也君からやってよ、桃と勝負しよう。ああいいぜ、俺の実力よく見とけ。うわ久しぶりだなこれ、黒ひょうのバッティングセンター久しぶり。いまいちタイミングよくわかんないんだよなこれ。 143m ホームランってまあまあやばいぞ。いやーもう難しいな。まあまあっていうかだいぶやばい。ここ、うい、プロ野球選手でも 140m は飛ばせねえんだろ、なかなか。うい、達也ホームラン以外打たないじゃん。お前プロ野球選手目指したらいいんじゃないの、プロボクサーじゃなくて。めちゃくちゃ打ってるよホームラン。まあそれはストレートしか投げてこないってさ。いい、よっしゃ、163m はやばいって。パワープロくんかよ、すげえな。てか1位じゃん、えぐ、すっごい達也くんやるじゃん。まあな、ちょっと本気を出しちまったぜ。桃も負けないよ、お兄ちゃんお金ちょうだい。ほらよ、三振するんじゃねえぞ。達也お前桃には手出してねえだろうな。あ、出すわけねえだろ。なんだと、桃が可愛くないとでも言いたいのか。お前桃のことどっちなんだよ、手を出してほしいのか欲しくないのか。いやまあ手を出してないならいいんだけどよ。すぐに熱くなるとこはよく似てるけど、兄弟の割に顔とかは似てねえよな。ああ桃と俺は血がつながってないからな。あ、そうなんだ。そうだったのか。悪いな、変なこと言っちまって。別に構わねえよ、俺たちは二人とも施設の出だしな。
育児放棄ってのよ。桃の母親は桃のことを育てるのをやめちまったんだよ。あ、じゃあやっぱピーチだこいつら。ピーチは確か孤児の集まりだったもんな。それで俺のいた施設に来た。始まひどかったぜ。泣くわ、噛みつくわ、物は投げるわ。笑うようになったのは最近だな。ようやく街にも出られるようになったんだ。そうだったのか。桃のやつすっげえ明るいからそんな風には見えなかったよ。まああいつの笑顔の裏にはたくさんの泣き顔があるんでな。俺はあいつの笑顔を守るためなら何だってする。何だってな。いいやつだな、なんか。パーフェクト見た、全部打ち返したよ。ははすげえな、桃はプロ野球選手になれるんじゃねえのか。いや照れるよマジで。学校行ってたら野球部にでも入ってたんだけどね。まあ引き分けだね。私と引き分けなんて達也君やるじゃん。あのね、てか引き分けだったのすげえな。お前これご褒美にあげる。私の手作りのストラップ大事にしてね。桃のお守り、うん、サンキュな、大切にするよ。ねえお兄ちゃん、桃お腹すいたよ。そうだな、近くに餃子があったよな。ちょっと食べてから帰るか。達也も来るだろ、ラーメンもつけてやっからさ。へっ、おごられてやんよ。そんかしチャーシュー麺にしてくれよ。超人のネックレス、やった。あ、オードックだ。モモセ、トーマさんっすよね。探しましたよ。モモ、達也を連れて先に餃子屋に行っててくれ。俺もすぐに行くから。え、でも。いいから行くんだ。うん、達也くん行こう。大丈夫か、あいつ。どうしたんだ、最近お兄ちゃんの周りにああいう変な人が増えてきて、悪いことに誘われてなかったらいいんだけど。わかった、俺が見てきてやるよ。本当？でも気をつけてね。ああ、心配すんな。兄ちゃんのことは俺に任せとけ。なんだろう、ボードックへの勧誘かな。同盟の話を持ちかけてんじゃねえかな、多分。モモセがいない、どこに行ったんだ。ふざけんな、もう俺には構うなって言ってんだろ。ホテル街の方にいるのか。やっぱあれが勧誘かな。同盟の話じゃないか。ウォードックはあれか、ディアブロ以外を同盟に引き入れようとしてんのかな。モモセさん、悪い話じゃないと思うんだがね。それにあんたのチームならトップ取れるよ。俺たちピーチは戦争には興味はない。カムロ町の統一なんてくだらねえこと、お前らで勝手にやってるわ。おい、おい、お前ら何やってんだ。右京、おい、なんだ、俺の顔に何かついてんのか。喧嘩売るなら買うぞ、こら。モモスさん、また来ます。その時にはいい返事を頼みますよ。モモス、今のなんだよ。よく来るのか。ああ、ちょっと前からな。なんでも俺のチームと同盟が組みたいって言ってきてるんだ。チーム？お前、チームなんか持ってるのか。ピーチっていうチームでな。やっぱそうだよね。ピーチだよな、やっぱ。バッティングセンターで話をした孤児院の仲間たちで作ったチームなんだ。孤児だといろいろあるからさ、それで助け合えたらと思ってピーチってチームを作ったんだ。ピーチか。まあ今じゃ孤児院の仲間以外にもニートだったやつとか登校拒否のやつとかいろいろと集まってきてるけどよ。桃には黙っててくれよ。こんな話桃に知られたら心配かけちまうからな。分かってるよ、喋ったりしねえって。すまねえな、なんだかケチがついちまってさ。餃子を掘るのはまた今度でいいか。いつでもいいよ、俺の携帯の番号を教えとくから何かあったら連絡してくれ。悪いな、俺の番号はこれだ。困ったことがあったら連絡くれ。それじゃまたな、桃にはよろしく言っとくよ。ああ、またな。あ、チャーシュー麺大盛りでな。めちゃめちゃ食うやん。分かったよ、じゃあな。こいついいやつだな。ピーチとはなんか仲良くなれそうだね。モモセか、妹思いのいいやつじゃねえか。しかしあいつもカムロ町でチームを率いてるリーダーとな。ピーチ、戦争には興味なさそうだが、まあモモセなら話せば分かってくれるだろう。さてと、俺もそろそろ行くか。なんかまあ戦わなくても済みそうな空気感はありますよね。まあどうか分かんないですけど。まあどうか分かりませんが。あ、なんだ、あー、バイトでね。ここもか。ん、モモセから電話か。早いな。達也か、すまねえけど、モモ知らねえか。まさか、さらわれた。
モモ、さっき七福通りのあたりで別れたけど、どうかしたのか。いや、いねえんだよ。教材にもいねえし。探すの手伝おうか。いや、大丈夫だ。先にアパートに帰ったのかもしれねえしな。まあ、モモを見かけたら連絡してくれよ。それじゃあ頼んだぜ。モモがいなくなったのか。妹思いのモモスとしては心配だろうな。俺もちょっとはモモを探すか。モモと初めて会った劇場前広場にでも行ってみるかな。なんかウォードックにさらわれてそうだな。大丈夫かな。お、こいつらピーチのメンバーか。おい、お前が右京達也か。なんだお前ら。ちょっとつらかしてもらおうか。リーダーが呼んでるんでな。知るかよ。用があるんならそっちから来いよ。力ずくでも連れてこいって命令されてるんでな。悪いが無理やりにでも連れてくぜ。え、なんで、なんでそんなややこしい話になってんだ。いえ、これで終わりかな。いや、ボクシング強え。戦いやすい。なかなかやるじゃねえかよ。なんだ、また来た。百瀬さんの命令だ。何があっても一緒に来てもらうぞ。百瀬、お前らピーチのメンバーか。ああ、モモのことで百瀬さんがお前呼んでるんだよ。分かった。で、百瀬はどこにいるんだ。マッハボールだ。マッハボールで百瀬さんが待っている。おい、マッハボールだろ。心配すんな。会いに行ってやるよ。モモのことで俺を探してるのか。モモスのやつどうしたんだ。なんか話こじれてない？なんか暴走する癖があるんだろうな、きっと。妹のことになると。また戦う羽目になるのかね。これはさっきの絡んでた達也か。遅かったな。俺に用があるなら携帯で呼べばいいだろう。わざわざ兵隊を差し向けんなよ。逃げられたくなかったんでな。で、モモはどこだ。知らねえよ。あれからモモには会ってねえし。そんなはずねえだろ。お前がモモを連れ出したんじゃねえのか。ここにいる奴らがお前がモモを連れて歩いてるのを見たって言ってるぞ。あいつに頼まれてモモって女に近づいたんだ。俺たちがモモって女をナンパして、モモが困ってるところを助けに入るって、そういう筋書きだって言ってたし。はぁ、俺がそんなこと言うわけねえだろうが。やらなきゃ殴るって言われたんです。うっせえ。俺はどうでもいいんだよ。モモさん無事なんだな。それにお前、1年前のカムロ町統一戦争を制した右京達也なんだってな。俺も右京の噂は聞いたことがある。少年院帰りの最低のクズ、人殺しもしたって言うじゃねえか。いや、まあそれはちょっといろいろ誤解がありますけどね。そんな奴の言うこと素直に切ると思ってんのか。そこにいる奴が言ったのか。違うのか、右京達也。お前が少年院上がりなのは事実だろうが。そうだな。俺が少年院に行ってたのは事実だ。だがそれは無実の罪でだ。は？それも本当のことかどうかわからないだろうが。お前が嘘を言ってるのかもしれないしな。右京達也、いいからモモを連れてこい。それともここで死ぬか。いいだろう、モモを探してきてやる。だがね、モモセ、お前に脅されたからでもね、ましてやそこにいる卑怯者にはめられたからでもね、モモが心配だからだ。だからモモを探してきてやる。モモセ、お前はここで黙って待ってろ。分かった、いいだろう、待っててやる。モモセ、何言ってるんだ。こいつがモモを連れ去ったんだぞ。逃がしてどうする。うるせえ、こいつは逃げねえ。最低のクズかもしれんが、モモが心配だと言ったこいつを俺は信じる。モモセ、達也、早く行け。だがな、モモにもしものことがあったらお前を殺すからな。ああ、分かった。モモのことは俺に任せておけ。たくめんどくせえな、この野郎。余計なことしやがって。なんなんだよ、マジ。くそ。ああは言ったけど、モモがどこにいるか全く見当もつかねえな。あいつらはさっき村瀬にくだらねえことを言ってた奴らか。本当なら俺らでモモって女を落としてモモスを利用するって計画だったのに、あの右京が邪魔しやがってさ。
でもまあそれも利用して右京と百瀬を対立させようってのはさすがに岸さんだぜ。こいつらウォードックか。ナインスとウォードックマジですげえよ。緑川さんと岸ならカムロを取れるぜ。さてそろそろ戻るか。俺は桃って女に食い物を買ってから行くから先に戻ってろよ。おう頼んだぜ。どっかに監禁してんのか。いやもうピーチ姫かよ。本当にふざけんなマジで。桃に食い物届ける。あいつらが桃を拉致りやがったのか。ここで仕掛けても逃げられるだろうな。あいつらの後をつけて桃の居場所に連れてってもらうか。買い出しに行ったチャラい男が後ろから追いついてくるかもしれねえし、念のためにチャラい男の方をつけるか。久しぶりですね、この尾行パート。おっと、近いですね。あ、逃げた。くそ、やばい、早くない？めちゃめちゃ足早い。足早すぎだって。あ、これ尾行失敗だ。これ早足、くそ、むずいな。なんか前ごまかすみたいなのなかったっけ。ないのか。なんか前靴紐結んでた気がしたけど。しかしこの尾行する時の音楽めちゃくちゃおしゃれだな。めっちゃいい BGM、すっげえおしゃれじゃん。うっと、船、大丈夫かこれ。このマンションに入ったのか。ここにモモがいるってことだな。よし、さっさとモモを連れて帰るか。いた！ほら飯だ、さっさと食え。早く返してよ。あんたらなんてお兄ちゃんに言ってボコボコにしてもらうんだから。でもさっき倒してたじゃねえかお前。飯食わねえんなら代わりに気持ちのいいことしてやろうか。うー、バカ、こっち来んな。ここは俺の先輩のマンションだ。大声出したって誰も助けに来ねえよ。俺の分も残しとけよ。気絶した女とやったって気持ちよくねえからな。それに、えい、バカ野郎、それになんだ、言ってみろ、クズ野郎が。おいゴミ、お前は右京達也、どうしてここに。桃を返してもらいに来たぜ。てめえら確保できてんだろうな。うー、今日立つやべー。ん？なんだ？ウォードック？どうして？うるせえんだよ、静かにしてろ。飯がまずくなんだろうか。右京立つやか、よくここがわかったな。その服はウォードックの、そうか、てめえらの手引きか。ああ、俺はウォードックのクリキ。ナインスと組んでピーチの百瀬を引き込もうと思ってな。この女を手なずければ百瀬は思うがままに操れるからな。そうか、分かったよ。何がだ。お前らが最低野郎だってことかだ。ここで血祭りにあげてやるからまとめてかかってこい。このクソどもが、こいつらマジで許さないからな。急にマンションが廃墟。なんでだよ、あの家でボコボコにしたかったクソが、このクズ野郎が。てめえよっぽどクズだな、マジで。おい、ボケが。おい、クソデブ。おい、さっきはよくもやってくれたな、おい、これ。おい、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 終わり。あと、てめえだけじゃ、このクソグラさんやろうが。おい、よいしょ、どうした、そんなもんか。おい、おい、おい、よいしょ。これでおしめえよ。ういー。この俺が。おい、女を利用しようとするやつがこの俺に勝てるわけねえだろうが。モモ、大丈夫だったか。うん、大丈夫。あいつらにはまだ何もされてないから。達也君、本当にありがとうね。お前が無事ならそれでいい。モモスが心配しているからすぐに帰るぞ。モモ歩けるか。平気、早くお兄ちゃんのとこに連れてって。達也マジで心身だな。なんか、あ、なんだ、もういいよランキングマッチは。でもなんていうか、達也は本当に変わったな、1年前と比べて。何何何何、混んでいい混んでいい、もううっとしいな。
まああとは桃が説明してくれるでしょう。でもこうなるとピーチは完全に戦争に入りそうだな。ウォードックを潰しにかかるトキがいますね。なんでこいつがいいんだよ。何やってんの？モモ、お前無事だったか？うん、平気。達也君に助けてもらったから。モモセ、約束通りモモを連れてきたぞ。ああ、そうだな。だがな、お前がモモを拉致したかどうかはまだ。あ、そこの男、私のことを拉致したの？その男だよ。ちっ、このバカ女が。おっと、逃がしゃしねえぜ。そこをどけ。お前には聞きたいことが山ほどある。全部喋ってもらうぞ。クソ、誰がこんなとこでやられてたまるか。おい、プレゼントは。おい、シャボケ、気持ちいい。おい、はい、おしまい。お疲れさん。逃がさねえって言ってるだろうが。さあ、聞かせてもらうぞ。お前らが考えている通りだよ。俺はウォードックの湯原、キッサンの命令でモモを拉致ったんだ。モモセ、お前が悪いんだぞ。キッサンの誘いを断り続けたんだからな。ふざけるなよ。モモたちを巻き込みたくなかったからお前らの誘いには乗らなかったんだ。この俺にとってはな、カムロ町のトップを決める戦争なんかより、モモたちピーチの仲間の方が大事なんだ。もう手遅れなんだよ。戦争は始まってるんだ。すべてを叩き潰してやる。そこにいる右京達也を潰して、カムロ町のすべてのチームを潰して、トップを取るのは俺らウォードックだ。うるせえよ、少しは静かにしてろ。達也、すまなかったな。俺があんな奴の口車に乗ったばかりに。構わねえよ。それだけモモが大事だったってことだろ。ウォードック、前から仲間になれって言いに来てたが、これで俺の腹も決まった。達也、お前、ウォードックと対立してんだろ。俺はお前に加勢することに決めた。一緒にウォードックを叩き潰してやるよ。マジか、頼りになる。俺もこの戦争には興味ねえんだけどな。喧嘩を売られたら買うってぐらいだ。でもよ、お前が加勢してくれるってんなら心強いぜ。なに、達也君もピーチに入るの？だったらモモが先輩だね。ちげえよ。まあそんなもんだ。それでいいのか。よろしく頼むぜ。お、トキだ。あ、右京さん、こんなところにいたんですか？トキ、お前何しに来たんだ？いえ、ピーチのモモセって男に。あれ、モモセ？ディアブロの時か。お前も達也の知り合いだったのか。ああ、これは一体。俺たちピーチは達也に加勢する。ディアブロもウォードックと対立してんだろ。だったら仲間だ。これからよろしく頼むぜ。ああ、よろしくな。それじゃあ俺たちは一旦チームに戻る。ウォードックと対立することをみんなに説明しとかないといけないからな。じゃあね、達也君。また一緒に遊ぼうね。ああ、またな。モモセ、餃子もお楽しみにしてっからな。いい奴らだったな、ピーチ。何があったんですか？あの中立を守り続けたピーチが達也さんに加勢するだなんて。まあいいじゃねえか。モモセは信用できる男だしな。よろしく頼んだぜ。本当に右京さんはすごい人ですね。あのモモセとマブになるなんて本当にすごいですよ。じゃあ俺はもう行きます。達也さん、気をつけてくださいね。カムロ町の戦争も激しくなってきたな。近いうちに大きな喧嘩があるかもしれねえな。いやー、まあめちゃめちゃモモセって男がいい男でしたね。まあ時間的にキリがいいんで、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。まあちょっとサブストーリーで終わっちゃいましたけど、ウォードックとの戦争で、まあなんですかね、一緒に戦ってくれる仲間が見つかったって感じですね。よかったね。ピーチめちゃくちゃ強いじゃん。柔道の大会で優勝したことのある男。レベルが12で柔道のレベル6でしょ。ナインスのリーダー緑川と比べても圧倒的な強さだし、正直ディアブロとピーチだけで潰せるんじゃないかってくらいの強さですけどね。まあ DIS とは対立ではないけど、まあ、仲間でもないって感じですかね。ウォードックとナインスが組んで、まあ、それが真ん中にあるとしたら、DISVS ウォードックナインス同盟、ウォードックナインス同盟 VS ディアブロ&ピーチ同盟みたいな感じになってるってことですかね。まあキングダムとかは戦争には参加しないのかな、ちょっとわかんないですけどね。まあそういう状況になってきたって感じですね。
ということで、まあ次回はメインストーリーですかね。まあサブストーリーも終わったので、次回はメインストーリーの方進めていきたいと思います。ちょっとねゆっくりペースで申し訳ないんですけども、よければね最後までお付き合いいただけると嬉しいです。ということで本日もご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価で応援よろしくお願いします。ということでお疲れ様でした。ありがとうございました。